Hiroshima, with a population of nearly 1.2 million people, was one of three cities chosen to host the 2018 Major League Baseball All-Star Tour of Japan. The largest city in the Chugoku region is also where one of the Dodgers' starting pitchers began his professional baseball career. まあ、久しぶりに帰ってくるのはどれぐらいですか?1年ぶりです。まあでも、第二の地元みたいな、ふるさとみたいな感じで、帰ってくると落ち着く場所ですね。 生まれたのは広島じゃなくて大阪なんですけど、ドラフトで選んでもらって広島という町で9年間過ごして、たくさんのファンの人に応援してもらって、自分自身広島での過ごした9年間がなければメジャーリーグに来ることもなかったし、ドジャースに入団することもできなかったと思うので、僕を育ててくれた町チームなので、 During his eight seasons with the Hiroshima Carp, Kenta Maeda became a star in his homeland. Maeda's fame was a result of his on-field performance. The five-time Nippon Professional Baseball League All-Star twice earned the Sawamura Award, Japan's version of the Cy Young. And in 2010, Maeda became the youngest pitcher in the history of Japanese baseball to achieve the pitching triple crown, leading the league in strikeouts, ERA, and wins. いい成績を残してましたけど、メジャーリーグの中では自分よりすごい選手がたくさんいて、すごいピッチャーがたくさんいて、こういう中でこう自分もプレーしたいと思いましたし、メジャーリーグに行くことができれば今よりももっともっとレベルアップできると思ったので、今メジャーリーグでプレーできてるのは、日本で結果を残せたからだとは思うんですけど。 干渉に浸ったりするタイプですか。いや、懐かしいな。浸らないですね。でもすごい、やっぱ日本、そうですね。日本に帰ってくると落ち着くし、特に広島はね。まあでも久しぶりに日本の球場、そして松田スタジアムに投げれるんで、すごく楽しみですし、楽しみたいなと思うし、まあ日本のファンの皆さんにも、 ドジャースのユニフォームで投げる姿っていうのを見てもらいたいなと思います。ここホームの駐車場、カープの選手の本当いつもいた人。おはようございます。お久しぶりです。おはようございます。お願いします。頑張ってください。はい、ありがとうございます。球場は多分アメリカの球場をイメージして多分作ってるので、参考にしてアメリカのボールパークっていうのをできるだけ近いように、日本になかなかないような球場っていうのを目指して作ったんで、雰囲気が少しアメリカに似てるのかなというふうに思います。 恐竜がいますよ。わかんない、俺の時なかったな、これ。あ、柔らかい。あ、動くんだ、多分。動くんだよ。コストコで、コストコができてる。コスコ。コスコ。 最後にこのマウンドに立ったのはいつですか。2015年の最後、シーズン最後。
やなんかちょっと思い出しました懐かしいです。すごい嬉しかったですし、この球団にね、名前を残せたってことはすごく嬉しいことなんで光栄でした。まあ、インスタグラムにこう写真をアップ前日に、ね、アップしたりすると、すごく登板を楽しみにしてくれているファンの人たちもたくさんいて、すごく嬉しかったですし、この球場で満員の中投げられるってことはすごく楽しみだし、すごい幸せなことなんで、それがすごく楽しみですね。あとは日本の選手に対して、日本代表に対して投げることってなかなかないんで、みんなと久しぶりに対戦できるのもすごく楽しみです。